枕とペン先って似てるとこあるよな。はい？いや枕って首から頭の角度15度がいいとか言うやん。ああ、そうなん？それで言うとペン先も15度がいいよなって話。え？いや、ペン先15度曲げたら最高やんか。ペン先15度曲げる？はい、どうもこんにちは。もともと TV のもとでいいです。ということで今回はですね、世界初の新発想ゼロ G ボールということで、今回はこちら次世代の革命的ボールペンゼロ G ボールを紹介します。一見普通のボールペンと何ら変わりなさそうですよね。先言っときます、このボールペン書き心地めちゃめちゃいいです。無重力やろって思うぐらい驚くほど軽い筆圧でボールペンがサラサラ走ります。全く力入れずにサラサラ書けるので疲れることもなく、一般的なボールペンに比べて書き心地最高です。ほなこれ普通のボールペンと一体何が違うのと、書き心地の秘訣見ていきます。このボールペン、ペン先が15度曲がっています。これによってあの力の入れない無重力感覚につながっております。今まで僕たちが使ってきた一般的なボールペンは紙面に対して斜めからペンを押し当ててるので、インクのかすれにつながったり、筆記時の手や指にかかる力が大きいんですよね。それに比べてこのゼロ G ボール、紙面に対してペン先の進入角がほぼ垂直、先ほどと比べて手や指にかかる力が少なく、より軽い筆圧で書ける、まさに15度が生んだ無重力の書き心地。これはね、ぜひ実際に書いて体感していただきたい。僕も初めて使った時驚きました。全く力入れずに書いてもインクがかすれることなくしっかり書けるんですよね。ゼロ G ボール本体も 10g とめちゃめちゃ軽いので、重力もゼロ、疲労感もゼロ。ゼロ G ボール書きやすさの秘訣まだあります。こちら人間工学に基づいたグリップ、一見普通のゴムグリップかと思いきや、指を添えるためのフラットな面が設けられてます。握った時に自然な形でね、15度のペン先がね、しっかり紙面に垂直に当たるように、理想的な角度で握れるような設計となっております。握った時にね、こうがっちり手と指にフィットしてくれます。さらにこちらボールを囲むチップを極限まで薄くすることにより、紙面に引っかかるリスクを大幅に軽減しております。まあなんせ書いてる時にかすれたりしないということです。ペン先15度プラス極限まで薄いチップ、これによって軽い筆圧でもかすれることなくしっかりと筆記していくことができます。まさに世界初の新発想。こちらは画期的なアイデアにより韓国で特許を取得、さらに韓国と日本では衣装登録も取得しております。この無重力の感覚、この書き心地を味わえるのはゼロ G ボールだけです。さあ今回紹介しましたこのゼロ G ボール、気になったよという方も多いと思います。最後に詳細見ていきましょう。こちら2023年2月より一般発売が予定されております。クラウドファンディング幕開けにて応援購入プロジェクトを行っております。受付期間はもう始まってるんですけども、締め切りが12月11日までとなっております。概要欄にねクラウドファンディングのリンクを貼ってますので、そちらからチェックしてみてください。芯径は4サイズ 0.38mm、 0.5mm、 0.7mm、 1.0mm、 インクカラーは3色、ブラック、ブルー、レッド。ボディはねベーシックカラーとパステルカラーから選ぶことができます。ブラックとかねデザイン性も高くて結構かっこいいと思います。これ替え芯リフィルはないんですかという質問多いそうなんですが、こちらは特殊な設計上ね使い切りのインクとなっております。まあただ使い切りにはなるんですが、筆記距離はね 0.5 ミリタイプでも 1200m、 普通に使っててもね1年ぐらいは持つので、これ1本でねだいぶ長持ちしてくれます。はい、ということで今回はまるで無重力、ペン先が15度曲がったゼロ G ボールを紹介しました。マジでこの書き味、この感覚味わえるのこのペンだけなんで、ぜひ試したい、気になったよという方は概要欄からチェックしてみてください。こんな感じの文房具動画また見たいよという方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。それではね、また次回のもともと TV でお会いしましょう。